私たちがつなぐもの、それは誰かの安心、誰かの笑顔、誰かの願いだから。当たり前の日常を支え続けるためにつなごう、思いを、明日を。一人一人が未来を灯す感電光。休日のんびり QVC、 急に欲しくなる QVC、 キュンとしちゃうな QVC。 テレビやネットでもお買い物チャンネル QVC。 ご存知ですか？QVC って画面左下の QR コードから便利にお買い物ができるんです。 QR コードを読み取るだけでオンエア中の商品を簡単にご購入いただけます。ぜひお試しください。続いて、第7節の FC マリウス岡崎戦ですね。この試合も0対1で、失点シーンというのが後半アディショナルタイムでした。矢田さん、この試合は覚えてらっしゃいますか？よく覚えてます。はい、まあ、当時首位でしたね、マリウスさん、で、まあ、今この後石村さんからも話してもらえると思いますけど、やっぱり構築の部分で、ここからもう一回やっていこうっていう試合だったのを覚えてます。で、この後ポイントとなってくるその可変という、はいはい、話も出てきますし、まあ、首位の岡崎に、ね、対してやっぱりもう真っ向勝負して、でやれること、まあ、要は結果ももちろん勝つっていうところあったと思うんですけど、目指していることをしっかりぶつけていこうという形で臨んだ試合で、本当に入りからお互いいい持ち味の試合だ、持ち味が出せてた試合だったと思います。結果的にはお互い得点には至らないんですけど、はい、そういう意味では前後半通じて本当にそのお互いアグレッシブにボールを取る、取られたら切り替える、相手のゴール前まで、ボールを運んでシュートに行くという意味では本当に見応えのあった試合だったなと。得点は確かに1点、ね、0-1 だったんですけど、まあ、そういう意味では最後本当にロスタイムのワンプレーでやられたっていうのは、まあ、我々がそこはしっかりね、なんていうんだろうな、もちろん練習の部分もあったと思いますけど、まあ、気持ちで一歩足りなかったんだなっていう思いで、まあ、負けゲームでもこれもなかったなっていうふうには思ってます。そうですか、はい、石浦さん、まあ、FC マリウス岡崎今年非常にこうサッカーのクオリティというのを、高さというのを序盤から見せていたなという印象ありましたけれどもね、はい、まあ、やっぱり丸谷さんのスカウティングした時に、まあ、相当こう球離れもよくって、まあ、狭い局面をすごく程よい距離感でテンポよく崩していくっていうのも全試合見ててやっぱありました。で、我々も握るということを、まあ、監督からもあったんですけど、うん、まあ、うちだと 4-4-2 っていうのをベースにはしていると。で、大体皆さんもこうサイドハーフはサイドハーフっていうようなポジションにいるっていうイメージがあると思うんですが、まあ、可変っていうのはそこをあまり詳しく言うとあれなんですけど、はい、まあ、自分のポジションを一挙にずらしていって空いたスペースに他の人間が入っていくと、はい、だから多分他のチームの方もうちの この試合の後を見ると こいつどこのポジションなんだっけみたいなのが結構混乱するぐらい、はい、まあ、これもライベルの後1週間でしたけども、ミーティングしてトレーニングで落とし込んで、まあ、選手がすごく早く対応してくれて、はい、まあ、その握るっていうことで言うと、もう一つ何か欲しいなって思ってたところに多分ちょうど可変がはまって、で、まあ、丸谷さん本当に当時は1位走っていて、これ優勝するんじゃないかぐらいのポテンシャルを見せてたんで、ただこれは、まあ、負けてはしてしまったんですが、まあ、僕らもやっててすごい楽しかったし、あ、まあ、選手も、まあ、この日雨降ってて寒かったんですけどやっぱロッカーの中でもすごく、よ、これおもれえな、これやってやろうぜみたいな、はいはい、まあ、勝たなきゃいけないんですが、はい、私のなんか役割としてはすごくいい試合だったなっていう思いは、はい、あります。そうなんですね、はい、0-1 で敗れた中にもそういったチームの士気が上がるような、そうですね、あ、はい、さあ、キーワード出ましたが可変ですね。これ漢字で書くと可能性の可に、そうですね、変化の変、そうですね、
まあ、なかなかチームの大きな戦術的なところの言葉にはなると思うんですが、これ石村さん、あの差し支えない範囲で構いませんので、はい、どういった意図を持ってこの可変という言葉をキーワードにしているんでしょう。まあ、この言葉がなんか適当などうかはちょっとわからないんですが、基本この可変って、まあ、今だと 3-4-2-1 のチームが攻撃の時は前上がって、あので後ろ下がった時には5枚になるとかっていう意味合いで使われていることが多いんですが、はい、まあ響きもトレンド的にもいいかなと思って可変という表現をしているんですが、はい、我々の可変はどちらかというと決め事が逆にない、うん、ない本当にスペースを空けてあげてそこに入っていって、まあ、高い位置の攻撃なんですけどね、可変って言っても、はい、もう本当に流動的に、本当左サイドの、ハーフがもう真ん中とか右まで来てるとか、はい、こういうの実はあったりするんですね。そうですよね、はい、まあ、そういうイメージで、可変っていうのを使っていて、まあ、選手も、まあ、半分分かってるのか分かってないのか知らないですけど、可変可変言ってますから、はい、まあ一応キーワードにはなってると思います。そうですね、はい、狙いとしてはそういう意味合いを持った可変っていう言葉で使ってますね、はい、うん、最近こうサッカーゲームだとね、はい、偽何々、偽サイドバックだとか、そうそう、ね、はい、偽ウイングだとか、はい、そういう言葉ありますけれども、まあ、ポジションがあるとはいえ、こういろんな動きを見せるという言葉として我々は捉えていいですかね。はい、いいと思います、はい、可変、東京武蔵野ユナイテッド FC を、まあ、一つ表す言葉ですので、これぜひ皆さんも覚えていてほしいなと思います。で、0-1 で、まあ、2連敗という形にはなったんですが、迎えた第8節のクリアソン新宿戦、こちら3-0、澤野選手が、まず先制点、これ石原選手の突破で最後ゴール前で澤野選手が押し込んだという先制点で、その後川戸選手が、まあ、キーパーが出ていてこぼれ球のところをアウトサイドで、浮き球で、まあ、強化担当の仁美さん曰くおしゃれなゴールだったと、いう2点目でしたが、で3点目が石原選手がボックス手前から豪快に振り抜いた、得点でして、まあ、3-0 での勝利でしたが、この第8節は与田さん、印象いかがでしょうか。そうですね、まあ、マリア戦、まあ、2連敗した後の話だったと思うんですけど、はい、まあ、前節のね、そのマリア戦がいい試合できたという中での流れで、結果が出ないかったので、みんな疑心暗鬼になってたところはあると思うんですけど、まあ、そこはもう結果は結果でね、忘れて、まあ、次のこのクリアソンにもう一回同じことができるかっていうことで臨んで、うん、やはりこの試合はやっぱ相手もいることなので、はい、この可変がその全てハマるわけでもないっていうところもあって、クリアソンさんのやっぱりこのサッカーは一つ長いボールを使っていきながらっていう意味ではサイドを使ってね、非常に展開をされて、前半最初はクリアソンさんに結構シュート打たれた印象があって、そうですね、はい、まあ、その中で澤野のゴールは確か速攻からコータがそうですねクロスボール取ってね、はい、そこから素早い攻撃始まってっていうところだったと思うんですけど、そういう意味では、まあ、ある意味柔軟に戦えた試合でもあったというふうに思います。うん、戦い方もね、いろんな戦い方がやっぱできる一つの軸としてはあるものの、やっぱ相手がいることでその中でどう変化に飛んで判断に流していくかっていうところの試合だったので、そういう意味では結果がこの試合では出たっていう意味では非常にまた自信を取り戻せた試合になったんだというふうに思ってます。うん、